日本財団が推進する海と日本プロジェクト in 新潟。今日ご紹介するのは、都内で行われたスポゴミ甲子園全国大会。25都道府県で開催された地区大会の優勝チームが集結しました。目指すはスポゴミ高校生日本一。新潟県代表の3人も念入りに作戦を立て優勝を目指します。気合を入れて3人は墨田区の町へ出発。歩道脇の茂みなどゴミのたまりやすい場所を中心に、細かいゴミも見逃さず拾っていましたよ。60分間一生懸命ゴミを拾い続けた3人、すべてをやり終えて、入賞はできなかったんですけど、こういうちっちゃい行動から世界を変えていくことができるなら、まあ良かったかなと思います。墨田区のゴミをしっかり取れて良かったです。新潟に帰ってもゴミ拾いを積極的に頑張りたいと思います。残念ながら25チーム中9位という結果に終わった新潟県代表でしたが、充実感あふれる貴重な時間を過ごしました。チェンジフォーザブルーを合言葉に、ゴミ拾いの輪が広がっていきます。海と日本。